先生頑張ってるんだけどもなかなか成績がないんだよねっていう相談をよく受けます。スタディープレッシャー塾へようこそ。塾長のカズ先生です。まあ、しかしですね、大体頑張っているんだけど成績上がらないっていう子はね、まあどうでしょう、本当に成績が取れてるからすると本当にそれ頑張ってるのって言えるぐらいのね、量しか実は勉強していなかったりっていうことがよくあります。そもそも成績が伸びてない子たちというのは、成績が伸びている子たち、トップの子たちがどれだけ勉強して、それからどういった工夫をしているのかということについて全く知らないことが多いんですよね。そこで私が大変お世話になっていて、また尊敬をしている桜個別指導学院の国立先生という方がいらっしゃるんですけども、その方がですね、これをきちんと見える化してくださったんですね。つまり学年上位の子たちがどれぐらい勉強して、どんな工夫をして勉強しているのかということを調査してくださったんです。しかもですね、その結果をブログで公表してくださっているんですね。で、今日はですね、その結果を、皆さんにこの動画でお伝えをするわけですけれども、実際もっと早く結論を知りたいという方はもうさっさとですね、桜個別指導学院のホームページで飛んでブログの方を見てください。で、それが面倒くさいなっていう人は、面倒くさいとか言ってる時点でダメなんですけど、一応こういう動画の形で見てみたいという人は、この後水木先生と僕とで、この、記事を紹介していきたいと思いますので、ぜひ最後までご覧になってみてください。学年順位1桁だった10人のテスト勉強の平均値を紹介。最高順位平均 1.9 位、最高内申平均 42.2、 高いな。そうだ、そういう人たちだけに聞きましたっていうデータなんだよね。なるほどね。なるほど。そういう子たちがどういう勉強方法してますかって話。へえ。同じことすれば取れるかもしれないよねっていう。やばい。週間中の平均勉強時間 3.4 時間のテスト、週間中の土日の勉強時間 7.8 時間。睡眠よりやってる。そんなことない？土日の勉強時間 2.45。 でも普段の勉強時間平均が 1.5 時間らしいんですけど、でもこれ部活とかも合わせてやってるけど勉強もってことですよね。普段の平日の勉強時間が 1.5 時間というのは意外と短いのかな、印象があると思います。だいたい中学生になると部活やそれから他の習い事で忙しいよね。そうすると 1.5 時間取るっていうのが正直なところ限界なんだろうと思います。そうすると勝負を分けてくるのはやはりテスト期間中の勉強時間ですよね。水木先生にも読んでもらったんですけれども、これテスト週間中の平日の勉強時間 3.4 時間、それから土日になると 7.8 時間ですよ。これイメージしてくださいね。例えば 7.8 時間っていうことは、もうおよそ8時間だとすると、朝9時から勉強スタートして、ノンストップでやったとしても5時です。夕方の5時ですね。実際にはこの間に食事の休憩等も入ってくると思いますので、どれぐらい長い間ね、というよりもほとんどだよね、これね、1日のね、勉強してるという印象だということがわかると思います。提出物自己採点 98.4、 それから提出物自己採点 98.4、 もうこれは言わずもがなですよね。やはりですね、学校の成績というのはこの提出物によってついてくるところが大きいので、ここしっかりやらなくてね、成績取りませんって言われても、なんか知らんがなって感じになりますよね。所要タイムと89。次は授業態度自己採点ですね。これね、89.3 ね、成績がいいんだからなんか授業なんかね楽勝だぜ、へへんって聞いてるって思ってるかもしれないんだけども、実際にはね、まず授業をよく聞いてるっていうことがここでもわかると思うんですね。あくまでこれは自己申告だけどね。ただやはりですね、授業をねぼーっとしてるよりはちゃんと聞いた方が得ですよね、という、そういうところがしっかり考えられているかどうかってことも大切なんだと思います。学校のワークを1度目を終えるタイミング 9.5 日前、早い。2回目、何回ワークを繰り返すか 2.5 回。学校のワークの1度目を終えるタイミングはなんと 9.5 日前、10日前にはもう学校のワークが終わってるんですよね。
大体ね、ほとんどの人がね、前日とかにね、わあ終わんないよって下手をするとですね、終わらないから答えを移して終わりみたいなことをやってる人をすごくたくさん見ますけれども、もうこの段階でね、全然勝負になってないってわかります？10日前には1周目終わってます。で、どうしてこんなに早く終わらせるかというと、当然次の質問ですね。学校のワークを何回繰り返すか。 2.5 回。2.5 回ですよ。ということは2回やる人もいるし、3回やる人もいるってことですよね。1回やるのにギリギリ、しかもほとんど答え写し状態なんていう人がですね、こういう学年一桁の人たちにかなうわけない。ですので、とにかく早く取り組むっていうことがですね、おそらくみんなが考えている以上に彼らは早い段階から、ね、勉強に取り組んでるんだということがわかると思います。で、実際にそれぐらい時間をかけなければ成績上がらないってことはおそらく体験で知ってるんでしょうね。さて、それからもう一つですね、今度は勉強のやり方なんですけれども、覚える勉強と解く勉強の割合3対7、で解く方が多いんですね。そうですね、アウトプットのなんちゃらってやつですね。みずきさんどうでした？みずきさんは、いや、どうだったかな、あ、でも、うん、解く方が多かったかなって、うん、あんまりノートまとめとかやってない方だよね。解いてる方が多い感じです。どうです、ノートまとめもしてたじゃ、知ってだけども、私どうだろう、半々ぐらいだったかもしれないですそんなになるほど。大体ね、これ特にそうだな、真面目な子に多いんだけれども、ひたすらですね、ノートを整理、ノートに整理、こういろいろね、カキカキカキってこう書いていく子がいるんですけども、こういうのって、まあ、基本覚えるためにやってるんだと思うんですね。で、まあ、もちろんやらないよりはやった方がいいっていう意見もありますけれども、実際この覚える勉強だけではダメです。覚える勉強っていうのはこの情報が中に入ってくるんだけども、テストっていうのはこの中に入ってる情報を今度テスト用紙にアウトプットしてあげなければいけませんよね。で、このアウトプットができてるかどうかの確認の勉強のことを、まあ、解く勉強というふうに、このねブログでは言ってるんですけども、その覚える勉強、こうやったらいいかな、覚える勉強とそれから解く勉強の割合ですけど、覚える3に対して解くが7と答えてる人が多いんですよね。ですか？これ意外じゃないですか？実を言うと問題を解く時間の方が、まあ、時間なのかな量なのかわからないですけども、まあ、イメージでしょうけれどね、だいたい要するにですね、テキストをまとめたりとか、それから暗記をやったりっていうことの倍の時間、実はね解くのに使ってるということなんですね。あ、これ大事です。12時までに寝てる人10人中9人、みんな早く寝ましょう夜12時までに寝る、寝る時間が足りないと頭が動かなく、動かない、夜12時までに寝て7時間は寝よう。はい、ってことは11時に寝て6時に起きるってこと？違う、いいんじゃない、私じゃないんですけど、うん、私のお兄ちゃんの代の成績トップの人が、なんか、なんだっけ、は昼間勉強やって夜めっちゃ早く10時前に寝るみたいな人とかもいたんで、本当にトップってなってくると12時とかじゃなくて もっと早く寝ちゃうのかなみたいなところは、もうね、睡眠第一ですよ、ほんと。なんかね、徹夜の勉強とかほぼ意味がないです。結局ですね、徹夜で勉強してもまず脳がある程度の時間いってしまうとほとんど有効に働いていません。しかも悪いことに、これ翌朝のパフォーマンスめっちゃ落ちますよね。翌日の授業とかおそらくろくに頭の中入らないと思うんですよ。そうするとね、夜中にね2時間なり3時間なりまあやったとしましょう。でもそれが翌日の昼間にその倍以上の時間ほとんどね無駄になってしまうってね、これ結果的にいいわけないんですよ。で、実際数字に語ってますよね、これね。夜12時までになんと10人中9人が寝てるんですよ。もうね、これなんといってももう睡眠時間がとにかく大事っていうことがよくわかりますよね。はい、授業を真面目に受けてるのも10人中9人同じ人だったらあれだね、はい、あれって何学校の授業を真面目に受けてる人、学校の授業が一番大切、聞かないと点は取れない、寝てたら点は取れない、先生と目が合うように黒板見ましょう。
はい、まあこれはね、先ほども確認した通りですね、学校の授業は真面目に受けましょう。だってね、学校の授業ね、ふざけて受けて得することあります？ないですよね。で、例えばですね、なんかうまくやったら学校の授業抜け出せるとかっていうのであれば、まだしも絶対抜け出せない、拘束される時間ですよね。で、これをどうせなら全て成績を上げる方向に使ってやろうっていう方がお得だと思うんですよね。スマホは机に置かない、それ大事。あ、だけど半分の人が机にスマホ置いてます、さあどうですか、どう思います？でもあってもいいじゃないですか。あ、それは、いや、なんか携帯ないと不安になっちゃう人とかいやでも、なんだろう、通知とか切って勉強の妨げにならないんだったら全然落ちていいと思います。あとはなんかね、スマホでタイマー代わりにしてる子とかいるんじゃないかっていうことは言ってたね。大事だと思います、ね、スタイマー買うより持ってるんだろう、ね、ありかな、はい、そうね、このスマホに関しては意見が分かれますよね。いろんな考え方があって、もしかしたらスマホを横に置いて例えばストップウォッチ代わりに使っているとか、暗記の勉強に使っているって人もいると思うんですね。まあ、どっちにしても学年トップの子たちでも、まあ、半数が、まあ、机の、ね、上に、ね、スマホを置きながら勉強しているというふうに取ることもできるし、半分の人がね、スマホを実は遠ざけて勉強しているというふうな解釈もできます。まあ、なかなかね、スマホの取り扱いはやっぱり難しいね。僕もね、いい面悪い面あると思うので、これに関しては本当皆さんにとってどれが一番いいかっていうのはある程度試行錯誤していくしかないかもしれないと思ってます。暗記はテストして確認、10人19人、これも同じ人かな。暗記はテストして確認、暗記したかったらテストする、暗記ができたか確認だ、漢字や英単の練習したら必ず毎テスト。でもそれ大事だと思います。赤シートとか、はい、これ暗記はですね、この、私たちのね、塾の動画でも上げてるんですけれども、基本的にはテスト方式、つまり覚えているかどうかを確認しながらやらないとほぼ意味ないです。で、大量に何回書きましたとかっていうだけだと、途中からですね、人間の体ってよくできていて、脳がでね、働かなくても書けるようになっちゃうんですよ。でもそれは覚えてるんではなくて、単なる筋肉の反射です。じゃあそれが、本番テストで出るかっていうと、あれ、なんであんなにたくさん練習したのに出てこないんだろうみたいなことになってしまうわけです。まずは頭の中に入っているかどうかの確認をしながら暗記をしていかないと、実際にね、この暗記したものが知識として、そして武器として使えるかということがね、わからないわけですね。それをきちんと確認をしながらやってるってところに、まあ、この学年上位の人たちのね、強さね、あるんでしょうね。問題集は何も見ずに解く、10人中 9.5 人、あ、これ大事っぽいです。問題集は何も見ないで解く、問題集はガチでやる、教科書見ながらはなし、人に聞きながらもなし、教科書はやる前に見てね、見てね。次のこの問題集は何も見ずに解くってのはですね、まあもちろんあれですよ、あの、何も見ないから目をつぶって解くとかね、そんなことをやってるわけではなくて、これは例えばテキスト等の解説のページや教科書のページをですね、とりあえず見ないで解いていますっていうことです。理由は簡単です。テスト本番中にテキストとか参考書見れないからですよね。つまり見ない状態で解けるかどうかを確認して、解けてなかったらもう一度インプットのやり直しということをやってるわけです。これって皆さんスポーツではやってません？こういう練習方法ね、同じことなんですよね。結局人間が何かを習得するっていうのは、できるだけ本番に近い状態でそれが発揮できるかどうかを確認していくっていうことが、スポーツであれね、勉強であれ、とても大事だということがこれでよくわかりますよね。間違いは解読、読んで直す、10人中10人、めっちゃ大事ですね。間違いは解説読んで直す、間違いを解説を読んで直す、バツを丸にすることの作業を勉強と言うんだよ、読んでもわからなければ質問聞いてください。はい、で、間違いの直し方ですけれども、必ず解説を読んでるっていう人が、まあ、10人中10人ですね。でも当たり前じゃんっていう人いるんだけれど、結構ね、成績上がらないですっていう人の勉強の仕方見てると、丸×丸×あ、何点、イエーイ、あ、がっかりってだけの人意外と多いですよ。これ解説もちろんね、読んで終わりじゃないです。解説を読んで理解して、そこから次同じミスを絶対にしないようにするということを意識してるかどうかということなんですね。問題集は繰り返しやる、10人中10人、いっぱいやりましょう。
ね、人間の記憶力っていうのはもちろんですね、これ実を言うとあえて忘れるようにできている部分もあるんですね。だってこう嫌なことがあったりするとですね、忘れられないっていうのは結構これ人間にとって辛いことなわけです。だから当然ですね、これ成績がいい人たちも忘れるんですよ。で何が違うかっていうと、忘れてもまたそれを繰り返しやって覚える、繰り返しやって覚える。そうするとですね、脳はですね、あ、こんなにたくさん情報が何回も来てるなら大切なんだな、じゃあ忘れないようにしようという判断をするわけですね。でそのために問題集は繰り返しやるっていうわけですけども、これも10人中10人です。っていうことは問題集を繰り返しやらないと、まあ、まず身につきませんよ、ね、トップも取れませんよっていうことですよね。あ、ダメな勉強法もまとまってる、すごい、はい、それいいですよね。ちょっと紹介してください。はい、教科書をまとめる勉強はダメだそうです。10人中1人やってますはい、まとめたこと本当に重要、全部本当にまとめるできたのに満足してない。でもうん、わかるその気持ち。時間がかかるし進めません。解きましょう。これね、意外とね、これダメなのっていう人多いんじゃないですかね。まず教科書をまとめる勉強をやってる人、なんと10人中1人しかいないですよね。これね、ほんと真面目な人ほどやってしまうんだけれども、教科書をまとめるっていうのも実はね、すごくコツがいるんですね。で実際には問題を解いてみて、何度やってもできないところを例えばまとめてね、でその上でどう覚えていくかってことまでをきちんと考えてノートを作るっていうような、かなりですねハイレベルな勉強であればいいんだけれども、まあ、少なくとも中学生にやっと難しいかなと思うわけですね。ダメな勉強法、ながら勉強10人中5人割とやってる音楽聞きたいだけじゃない、入試前に同じことする、テスト中やらないし、ダメな勉強です。はい、私どうだったかな、でも受験の時結構音楽聞いてたかもしれない聞いてたかもしれないです。まあね、それ聞いてていいと思うんだけど、聞きながら勉強することに対しての是非だよね。あ、でも、うん、国語解くときは日本語の曲聴かないし、英語解くときは英語の曲聴かないですじゃあ数学のときは数学の曲聴かない。聴かないですね、うん、あ、それでおすすめなのが K-POP とか中国語とか、何言ってるか分かんないから、なんかちょっと流れだよなみたいなくらいになれる聴き入ることがないです。でも同じ曲ずっと聴いてると耳についちゃうから、なんかよく分かんねえ中国の中国韓国の知らないアーティストとか聞けばいいと思いますそれは名案だねいや、それでそこからまた中国語韓国語とか他の語学とか気になるようになれば大学とかで勉強すればいいし、まあね、周りからの音を遮断したい人は耳栓をあ、耳栓をしてください、うん、有効でもこれはね、水木先生の言う通りで、特に文系科目ね、英語とか国語とか、まあまず歌詞のねある曲絶対無理ですよね。脳の半分で歌詞を聞いて、脳の半分で問題を読む。なんか脳半分しか使ってないわけですからね。ただね、音楽はね、使い方次第だっていうこともあるんですよね。スポーツ選手なんかですと、例えばこう試合の直前まで自分のこうテンションが上がる曲をかけて、で一気にこうガッとね、こうね、自分の実力を引き出していくっていう人もいます。まあ、勉強の場合だと、例えば塾に来る途中まではこうね、テンションの上がる曲を聴いて、よしやるぞって言って、こう教室に入ったらもう音楽は一切カットっていうようなやり方をやっていて、成績を上げたっていう人もまあ中にはいます。まあ、これもね、なかなか難しくて、音楽ってこう頭の中でずっと鳴り続けちゃうことあるよね。そうするとね、勉強をなかなかね効率よくできなくなってくるので、このあたりもね、まあ人それぞれなんだろうな。10人中5人っていうね、この 50% っていう数字がね、このやり方の難しさと深さっていうのをまあ表してる気がします。でまあもちろんね、ながら勉強でスマホをいじりながらとかね、 LINE をしながらってのはもうこれは論外でしょう。これで成績上げられた人はぜひねコメント欄にね書いてくださいね。俺は LINE をしながらやったら成績上がったよとかって言ってたらね、ぜひね我が塾でね、その秘策について講演をしていただきたいと思うわけです。僕は書くだけ勉強、10人中1人あんまりやってないみたいですね。ノート埋めたいだけものは良くないらしいです。はい、語句練習は最大で10回までだそうです。はい、聞きましたか、学校の先生の皆さん、たくさん書かせても無駄ですよ
かまあねこれね語句を書くだけの勉強っていうのは、まあ、当然これさっき言った書くだけですよね。とにかく頭の中に入って、でその後それをきちんと答案にこうぶつけられるかということを確認しない勉強法は意味ないですね。というかね、調べて語句を埋める勉強、10人中0人できた気になる悪魔の勉強、へーへー、ただたの宝探しゲームです。覚えるなら解く、解くなら解く。はい、これでもねどうなんだろう、結構やってる人多いんじゃないかな。要するにそのさっき言った、解説の部分を見ながら空欄を埋める問題を解いていくってやり方です。これ初期段階は僕ねありだと思うんですね。ただ問題なのはテスト勉強の時にこれがいいのかっていうことを考えると、まあ10人中0人という数字がね全てを物語ってる気がします。深夜まで勉強、あさっきあれだね、12時までに寝ろってことですね。頑張って気になる危険な勉強法、できる生徒は早く寝る、12時過ぎたら時間切れ、寝ろ。そしてまあまた出ましたね、深夜までの勉強、10人中2人、まあ深夜というのがね、実を言うと何時までを指すのかっていうのが若干曖昧な質問になってしまってるんですけれども、これ10人中2人です。まあさっき出てきた12時までには寝るっていうところのデータが確か1人で、この深夜までの勉強が2人っていうことは、おそらくですね、これもう11時過ぎたら深夜だと思ってる人が1人いるってことなんじゃないですかね。どうなんですかね。俺12時前に寝たことないよみたいな人がね結構いるんですけれども、あのね僕ですら早ければ11時には寝てしまいますよ。なんで学生の君たちがですね塾講師より遅く寝てんのってね、ほんとね何でもツッコミ入れてますけれどもね、すごく大事です。でこれね大体大人で7時間半の睡眠が必要って言われてるんだよね。中学生の場合は体が成長していく段階ですから、実は8時間から10時間寝るのが本当は理想と言われています。そんな感じだそうです。でもこのサイトいいですね、なんか絵でまとまってるから疲れない疲れなくていいと思います。入試が直前なのでちょっと受験する生徒たちに何かエールください。頑張ってくださいコンパクトだね、まあ、いやありがとう、はいどうもはい、というわけでですね、ちょっとあの新たな試みだったんですけども、いかがだったでしょうか。それではじゃあね。